古代エジプトでは猫は神として崇拝され、殺すと死刑だった。古代エジプトの本気がすごい。猫は穀物を荒らすネズミを駆除してくれる神聖な存在とされ、バステト女神として祀られました。家族として扱われ、死後はミイラにして一緒に埋葬されるほどの扱い。猫のミイラだけがずらりと収蔵された。猫の墓地まであったとか、今も昔も崇められる存在。猫ってやっぱりただものじゃない。うちの猫、確かに神っぽいって思ったことある人、コメントでどうぞ。